置きをしないとダメなようですね。恨まれよう。貴様への思いはこれで全てが終わる。お仕置きをしないとダメなようです。私で刀を怪我してしまう。守りたいもんがあるからね。お主の願いを聞かせるのじゃ。私が坊やを食わ